普通にマダファクだった今。で抑えられてるのピンか。ピンつけられなくなりそう。掃除するか。ちょっといじってたら一応ロックするようにはなりましたね。こんな感じです。この切り欠きと山とこの紙がずれてますよね。でこの状態がロックされてる状態ですね。デフロックされてる状態で、これが
オープンですね。このプレートが押し当てられてギアがロックされるっていうこともちろんねっていう仕組みですね。これがなんだろうな、動きが硬いのか多分強い力がかかればロックされると思うんですけど、ちょっとシャフトをもう完全に組み直して綺麗に組み直して見てみるしかないですね。普通だったらこれロックされるんですけど、まあこのまま使えることを信じてあとこれですね、シャフトバックプレートから切り離して綺麗なシャフトですね。新品のシャフトを組んで、デフの中もケースの中も汚いんでね、これも綺麗にして、全部掃除して組みたいと思います。ガスケット塗ったんでデフ乗せて、あとシャフト作って入れるだけっすね。もうちょいです。頑張ります。